お預かりしております。本日の第1試合、流通経済大学対神奈川大学の試合開始に先立ちまして、両校のスターティングメンバー並びに審判をお知らせいたします。先攻は一塁には東京新大学研究連盟代表流通経済大学、1番のセンター高橋浩二、流通経済大柏高校背番号29、2番のサーカーコンバックウェイ、聖光学院高校背番号5、3番のライト宝石、上層学院高校背番号29、4番のファースト笹田君、高松商業高校背番号33、5番のレフト芦川君、鳴門高校背番号7、6番セカンド渡辺君、前橋育英高校背番号1、7番ショート上田君、東北高校背番号2、8番の指名打者は折橋君、流通経済大柏高校背番号6、9番キャッチャー吉本君、東洋高校背番号24、流通経済大学のピッチャーは生取り上げ、水戸工業高校背番号18。対しまして高校は3番は神奈川大学研究連盟代表神奈川大学、1番センター浜本、やっぱ神奈川高校背番号23、2番レフト5番総合技術高校背番号10、3番ショート山原君、 BL 学園高校背番号3、4番セカンド岡田君、東海大第三高校背番号6、5番指名打者笹山君、鹿児島実業高校背番号5、6番サンド小室君、横浜平高校背番号5、7番ファースト久保田君、東京学園高校背番号1、8番キャッチャー中村君、岡山理科大学豊洲高校背番号27、9番ライト木村君、横浜創学館高校背番号9、神奈川大学のピッチャーは住吉、横浜創学館高校背番号21。なお、この試合の審判は球審戸塚、東京六大学野球連盟、塁審は一塁中西、東京六大学野球連盟、二塁後藤、東京六大学野球連盟、三塁山下、東京六大学野球連盟、以上4審判でございます。また、この試合の公式記録員は首都大学野球連盟、東海大学研究連盟モビリー体育相原貴俊は、場内放送は東京六大研究連盟東京大学武光が担当いたします。試合開始まで今しばらくお待ちください。Okay.